ことようお楽しみいただけたらと思います。それではこれより川越100万頭餅祭りを開会いたします。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。この後、本部行事として、大川越交差点および新宿町交差点では、踊らいて川越がスタートいたします。準備が整うまで、少々お待ちください。皆さんこんにちは。大塚新年子ども囃子連です。本日は精一杯お囃子をしますので、ぜひ最後までご覧ください。本日はよろしくお願いします。こちらです。こちらでしといてよろしいですか。
ようこそ川越へ、今日はありがとうございました。